皆さんこんばんは。今日もご覧いただきありがとうございます。前回は藤原の仲間ろの前編でした。ついに出てきたかってコメントが多かったわね。今日はその続編ということだな。前編では後見天皇の時代の仲間ろについて見てきました。仲間ろは立花氏や兄の豊成を排除し、一気に独裁色を強めていきました。そして後見天皇も上位氏仲間ろの操り人形とも言える順仁天皇の時代へと移って行きます。それまでそばにいた光明皇太后と後見天皇は仲間ろにとって決して都合の悪い関係ではありませんでしたが、仲間ろがより先見性を増すためにここで遠ざけられたと考えてもいいと思います。いよいよ誰にも止められない時代がやってきたわけね。で、この後仲間ろは何をするんだい？今日は仲間ろが順仁天皇下で行ったことと、最後にそれに関わる豆知識を紹介したいと思います。それでは参りましょう。前編だけを見ると、仲間ろは自分勝手で非情な人物に映ったかもしれません。しかし実際は、したたかゆえの柔軟性も持ち合わせる人物でした。政敵を排除し終えた仲間ろが最初にしたことは、世の中にあった不満のガス抜きだったのです。例えば、課税対象となる年齢の引き上げ、さらに、増用、の労役日数の半減があります。年間60日もあった労役日数が半分になるのですから、庶民は万々歳です。さらに仲間ろは、もみくし、や、平準書、といった役所機構に展開し、庶民の生活水準の引き上げや安定を図っています。決して圧迫政治に偏ったわけではないのね。むしろめっちゃ善政じゃねえか。我々が思う仲間ろと当時の庶民が思う仲間ろの印象はかなり違うのではないでしょうか。立花の奈良麻呂の件の直後とあって、一旦国内を安定させることで自らの身を守ろうとしたのかもしれませんね。しかし一方で、仲間ろはしっかりと私腹を肥やしています。仲間ろは特定のエリアからの租税を永久に受け取る権利を与えられるのです。公正の荘園収入みたいな感じね。順仁天皇は仲間ろの望みを認めるだけですから、このようなことも可能だったわけですね。そして、仲間ろは順仁天皇から姓に、恵美、の追記と、推し活、の名を賜ります。以後藤原恵美氏を名乗りますが、現在では恵美の推し活の名で通っていますね。これもおそらく仲間ろのリクエストによるものと思われます。ただしこの動画では仲間ろの名で統一しますね。仲間ろは空位になっていた右大臣に就任し、さらに翌年には太政大臣へと昇進します。市議中大からついに本来の政権である太政官の乗っ取りを成功させたわけです。そしてこれまで使用した市議中大の機能は縮小させていくことになります。これによって第二の仲間ろの出現の道を閉ざしたわけです。したたかすぎて何も言えねえぜ。常に一歩先のことを考えているのがわかるわ。さて、仲間ろの政治方針は先祖の意思を引き継ぐものが多いです。例えば父たち藤原四兄弟は、対新羅強硬論を持っていました。仲間ろも緊張関係にあった新羅に対する遠征を計画していたことがわかっています。この頃の藤原氏がみんな武闘派すぎて驚きだわ。藤原氏がマロマロ氏出すのは荘園制度後、その地位が代々安定することがわかってからです。逆に奈良時代はというと、実権は一代限りのもの、藤原四家のどこが本流になるかも確定しない状態ですから、その時の一人一人が生き抜くために強くある必要があったわけです。こうして見ると奈良時代の貴族は一人一人が戦国大名みたいな感じですよね。仲間ろはその中でついに頂点を極めたわけね。そうです。そして、仲間ろが最も尊敬した先祖が祖父の藤原の不死です。仲間ろは不死の政治姿勢を引き継ぐことになります。不死は飛鳥時代後期から奈良時代にかけて五代の天皇に仕え、律令制の確立に尽力しました。律令という法体系は中国発祥のものです。当時、東アジア諸国は唐などの律令をそのまま採用していました。しかし日本だけは唐から作法を受けておらず、独自の律令制を定めることになります。不死はその策定に貢献したというわけね。そうです。遣唐使を派遣して律令体制を調査し、日本に取り入れていくのです。不死は、養老律令を編纂する途中で死去してしまいます。仲間ろはその祖父がやり残した事業を引き継ぐことになるわけです。それはちょっと応援したいわね。そして、仲間ろは祖父から引き継いだ養老律令を757年に施行します。しかし、仲間ろと不死の方針には大きな違いがあったのです。どういうことだい？不死が積極的に取り入れようとしたことはあくまで当分化の制度的な部分です。政治をする上で必要な要素を取り入れ、それに日本独自の名称をつけていきます。一方の仲間ろは当分化の1から10全てを日本に適用しようと考えました。要するに仲間ろは相当の中国かぶれだったわけです。仲間ろはすでに定着していた日本の役所や官職名を唐風に改称していきます。例えば、太政官を憲政官に、太政大臣を大使といった具合です。また発祥に関しても中司省を新部省、式部省を文部省、事部省を礼部省と改称しています。なんかあからさますぎない。
ちなみに、これらを解消するにあたって一応その理由について述べられています。例えば、財政には万事節度が必要だから大蔵省を節部省と改める、とか、民政では人を施すことが重要なので、民部省を人部省とする、などです。見事な後付けだぜ。立花の奈良麻呂の乱以降、中麻呂に異議を唱える政敵はもはや存在しません。権力を完全掌握した中麻呂によって議論を経ないこういった改革が行われるわけですね。このままだと日本文化は何もかも中国と同じになっちゃうんじゃない。誰か止める人間はいないのか。結論を言うと、立花の奈良麻呂の乱以降、中麻呂を下ろして自らが政権を取ろうとする豪族が現れることはありませんでした。しかし、上者必衰とはよく言ったものです。完璧だと思われた中麻呂の先見の目にも実は狂いが生じていたのです。760年、先帝の代まで中麻呂を厚遇してきた光明皇太后が亡くなります。すでに順仁天皇下で先見を振るう中麻呂にとって光明皇太后の死はもはや関係のないことのように思えます。しかし、実は光明皇太后がいなくなることで立場が変わってくる人物がいたのです。後見上皇、ね。先の後見天皇の時代、中麻呂は光明皇太后の力添えで時代をコントロールしていました。光明皇太后がいる限り、中麻呂と後見天皇も良好な間柄だったと考える人も多いでしょう。しかし、後見天皇からすれば時の天皇であったにもかかわらず、自身が権力を有することはありませんでした。中麻呂同行の前に、母である光明皇太后の意見は絶対だったのですから、もし後見上皇が不満を宿していたとすれば、光明皇太后が亡くなった後はそれがいつ爆発してもおかしくないのです。そして、中麻呂は先帝の心境に関して完全にノーマークです。果たして、中麻呂はこの後どうなってしまうのでしょうか。というところで本編は一旦ここまでにします。最後に一つ、中麻呂にも関わる面白い話をしたいと思います。面白い話。実は、中麻呂の時代に完成したとある文化が今なお日本に根付いているのです。何のことかしら。答えはこのイラストの中にあります。皆さん何だと思いますか？まあ答えは後にして話を始めましょう。話は3世紀、弥生時代まで遡ります。随分遡ったわね。弥生時代の日本を記した資料で有名なのが、岸和人伝、ですよね。岸和人伝の考察は後々あるとして、今日はその中の一部の話をします。ここで質問です。岸和人伝の中で、人々は何という衣服を着ていると記されていますか？確か、関東衣、だったわ。そうです。他に横幅衣というものも出てきます。さて、考古学が発達する前というのは、これらの資料に頼って弥生時代の衣食住を想像していたわけです。つまり、関東衣という言葉からこういう形の衣装を想像しました。一枚の布の真ん中に穴を開け、そこに頭を通して腰で縛るという形です。小学校の体験学習でこんな格好させられたわ。ところがです。後に考古学が発達してくると、この形はありえないという意見が出てくるのです。どういうことだい？弥生遺跡から出土する旗織道具の幅はせいぜい30センチから35センチです。もしもこの細い布一枚に頭を通して着ようとしても、幅が足りないのです。かなりセクシーな形になっちゃうわね。というわけで、現在考えられている関東衣の形というのがこれです。何が違うんだい？細長い布2つを縦につなげて背中部分を縫い付けているのです。おそらく前面は縫わずに開いていたのではないかと考えられています。そして今の着物と同じように前面の左右を重ねて紐で縛っていたのではないでしょうか。つまり、関東衣というと現代とかけ離れた衣装のように感じますが、こうして見るとかなり和服の原型のように思えてきます。そして、奈良時代の庶民の衣装というのも弥生時代とほとんど変わっていないと考えられています。そうなの。奈良時代の資料で庶民の生活を直接記したものはほとんどありません。ないわけではありませんが、それは、貧窮問答家、などの和歌の一節です。つまり、有用な情報がかなり限られているわけです。このように資料がない状況で、奈良時代を研究する学者さんたちが参考にするのが、正倉院文書、です。正倉院文書、以前の動画で出てきたな。正倉院文書の裏紙には戸籍などの公文書が混じってたりします。その公文書から何かわかるわけ？戸籍などをよく見ると、庶民のことが世帯ごとに記されているわけです。そして、そこに住む一人一人の身体的特徴、が書かれています。額にほくろがある、とか、首にあざがある、とか、足首に傷がある、みたいな具合です。実はこの情報から奈良時代の庶民の衣服の形がわかるのです。どういうこと？身体的特徴、とは衣服からはみ出した目に見える部分に関しての情報です。つまり、この文書で記載されていない体の部分が服に覆われた場所ということになります。
そうやってみると、奈良時代の庶民の衣服というのは弥生時代の関東衣とほとんど変わっていないと思われるのです。この服の形をもとに、後々袖が伸びていったのが現代の和服だと言われています。さて、和服の先祖が見えてきたところで、次は着方の問題です。着方。実は、この服の着方に関して奈良時代に政府による介入があったのです。どういうこと？皆さんは服を着る上で、右前左前、という言葉をご存知だと思います。着物は襟先を右前にするのがルールよね。そうです。左前だと死に装束になってしまいますからね。ところが、奈良時代以前の日本人はみんな左前に着ていたのです。え、そうなの？なんでそれがわかるんだい？古墳時代の埴輪や飛鳥時代の壁画がみんな左前なのです。なるほど。そしてこの習慣を変えたのが奈良時代の中央政府です。そうなの？衣服は右前にするようにと定めたのは先の大宝律令、さらに中麻呂が関わる養老律令です。これとは別に、719年には全国の庶民も右前にするようにとの通達が出ています。衣服右前の文化は唐に習ったものです。この時の号令が1300年後の今も習慣として続いているわけですね。今日の最後の話で、弥生時代から今につながる衣服の歴史を少し知ってもらえればと思います。ということで番外編もここまでにします。次回はいよいよ、中麻呂最終回です。ちょっと不穏な感じになってきたな。一体どうなってしまうのかしら。まだ寒いので皆さん体に気をつけてくださいね。よかったらチャンネル登録、高評価をお願いします。疫病退散。それでは今日はこの辺で。ごきげんよう。